このタイプ。はい、あのやはり、はい、あのお医者に勤めるには見るタイプにならないなって。ああありがとうございます。本日はですね、面接に行こうかと思ってまして、石巻にある布施商店株式会社さんと、はい、大和区平塚水産株式会社さんに面接を受けに行きます。はい、2社。緊張する。だいぶ前に、はい、藤谷さんと桜さんが木の屋さんを受けて、はい、受けました。落ちて、はい、落ちました落ちました。でちょっと他にも挑戦しようっていうことだったんで、水産系の会社を2つ本日葉月さんとりつきさんを追加して4人で。先輩よろしくお願いします。大丈夫だから。ありがとうございます。落ちたんですよね。前回はあのコントみたいになっちゃったんですけど、一応今回もあの履歴書を真面目に書いてくださいってお願いしたはずなんですけど、書いたよちゃんと。大丈夫そうですかね。ちゃんと見本見る。本日は一人でもいいので受かることを目標に。そうだね、頑張ろう。頑張ろうね。協力プレーだよ。そして一人は受かる、うん、頑張るぞー。おあどうぞ。失礼します。よろしくお願いいたします。失礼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 します。よろしくお願いします。失礼します。本日面接ということで、はい、二社面接ということで、はい、布施商店の布施太一と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずはじめに皆さんちょっと履歴書を拝見させていただいてもよろしいですか。はい、はい、お願いします。はい、はい、本名アリアナグンデさんですね。はい、はい、あ、年齢82歳なんですね。はい、令和2年生まれです。令和2年生まれ、はい、すごいですね。あ、算数はできる。算数できる。2002年に海外の有名な大学を卒業されてる。はい、あ、ハーバード大学。はい、大学退散。退散退散しました。給料時給6万規模なんですね。確か、だけど遅刻をします。大変だな。わかりました。よろしくお願いします。写真シールなんですね。かわいいですね。ありがとうございます。ひかるさん、はい、現住所が雲ということで。雲のどの辺にお住まいなんですか。一番柔らかいところからいらっしゃってるんですね。あ、英語検定準2級なんですか。はい、すごいですね。中学3年生の時に通ったんですね。すごい、なんか志望動機も素晴らしいと思ったんですけど、本社の地球を大切にする姿勢に大変感銘を受けました。持ち前の魔法と奥さんのアイドル活動を培ってきた癒し担当としての経験を生かし、本社に貢献したいと考え絞り出しました。はい、素晴らしいですね。で、地球大切にしないといけないと思うので、はい、次の方に進んでいきたいと思います。ありがとうございます。写真プリクラなんですね。ちょっとあの多分小学生の時のプリクラでいいね。現住所は東京都港区のタワマンの最上階ということで、はい、はい、なんかそんな方が石巻で働くんですね。はい、はい、そうです。同性があった方がいいかなと思って。ああ、で今髪色で悩んでるっていうふうに書いてますけど。あ、
そうなんですよ。ちょっと黒髪にするか、金髪にするかで悩んでるんですけど、ちょっとなんかインスピレーションでなんかこうあったりしますか、どっちの方がいいみたいな。そうですね、なんとなく、黒が。おお、はい、じゃあ黒ちょっと検討しますすいません、あの食品工場なので、できれば黒髪がいいかと思います。そうですよね、はい、で朝が苦手なんですね。はい、ちょっとそこだけ。あ、そうなんですね。苦手です。はい、私の会社の朝5時から出社してやってるんで、おう、14時出社でお願いしたいですね。はい、14時出社だとありがたいなというそうなんですね。14時出社だと遅刻がないかな。ああ、そういうことですか。はい、多分14時ぐらいからそろそろ掃除が始まって、あれですね、夜遅い時には支障がない。はい、あの全然てっぺん回っても。はい、わかりました。さくらひなのさん、拝見させていただきます。はい、幼稚園が幼稚園超頭良い幼稚園、はい、で小学校が幼稚園で超可愛い幼小学校、はい、その後は岩手県立激モテ確定中学校、はい、マイペースで嫌な気持ちにさせることはありません。なぜなら可愛いからすごいですありがとうございます自己 PR として同じ桜の名が付く魚がいるのでイメージキャラクターによってたくさんアピールしていこうと思います。はい、可愛くてもっと人気が出ると思います。そのうちグッズなども出していって最高の結果になるでしょう。自己 PR じゃないですよね。皆さんもきっと履歴書でもうすごいお腹いっぱいの部分があるんですけど、ちょっと何個か質問させてもらってるんですか。はい、この会社では YouTube を、撮ったりしているんですけど、お魚を紹介するような。で、皆さんが私の会社に入ったらどんな YouTube の企画を撮りたいですか。はい、じゃあ藤田さんからですか。桜マナラと、はい、おしゃべり。桜マナラとおしゃべりしてみたいな。でも魚喋った後、魚は分からなきゃいけないんですけど、はい、ちょっとこんな雰囲気なんですか。寒いとカラフルになる。あ、カラフルになる。なるほど、なるほど。美月さん、どんな YouTube 企画を。桜マダラの ASMR。 あ、音マダラの ASMR です、音を。あー、なんかこう、めちゃくちゃ言ってた水の中泳いでたりする。そう、色は楽しいですね。はい、小月さん、はい、桜マダラと鬼ごっこしてみた。桜マダラと鬼ごっこ。泳ぐ得意、泳ぐ得意なの。私はちょっと泳げないんですけど、あの私は、まあ、あのカメラとかそっちに流れますけど。あ、なるほど。まあ、誰か泳げる方を連れてきて、と鬼ごっこする水槽とか、はい、でかい水槽で、はい、じゃあ、さくらさん、はい、魚の気持ちと一緒になるためにエラ呼吸をしてる。エラ呼吸なるほど。私もちょっと聞いたことがないエラ呼吸みたいなとは分かるんですけど、ありがとうございます。最後、ちょっと聞きたいことがあるんですけど、職場って人間関係大事なんじゃないですか。あの、でも、どうしてもやっぱり苦手な人って出てくると思うんですよ。苦手なタイプはいますか。それってもしいれば、どういう人ですか。苦手なタイプは、はいはい、もしいたとしても、はいはい、表上ではすごく仲良く見せる。はい、あ、なるほどなるほどなるほど。で、はい。だから見たらすごく仲良いんですけど。あ、なるほど。掘り下げてみたらないかも。あ、そういうことですね。天使のリスさんは。はい。私はプライドが高すぎる人とか。はい。あと人の価値観とかを否定するような。はいはいはい、ああなるほどなるほど。ちなみにそういう風な方と出会った時って、はい、天使のリスさんとしてはどういう風な対応をするんですか。マッション。マッション。でも笑顔で、はい、
なんか慣れてます。葉月さん、どうですか？めめしい人か。男女問わず。男女問わず。なんかこう、よく聞くの女の子はちょっとめちめち。あ、結構この子はこう見えて。はい。サバサバしてる。サバサバしてる。ああ。サバ、好きです。サバサバです。さくらさん、最後。はい。苦手なタイプ。はい。このタイプ。え？このタイプ？はい。あの、やはり、はい。あの、オイルに勤めるには水タイプにならないなって。ああ。私、今日は水タイプで来たんですけど。はいはいはい。このタイプにはやはり弱い。このタイプ？あ、弱いですね。はい。ああ。なんかすごい、いろいろ聞けたので。させていただきたいと思います。よろしくお願いします。イエーイ。じゃあ一人ずつ合否をって感じでよろしいですか？はい、水谷さんは、はい、申し訳ございません。ちょっと給料が時給6万円規模だったんで、ちょっと1日働くと50万円ぐらいかかったんで、ちょっと私の会社だとちょっと難しいかな。3万円過ぎる。あ、なかなかでもすごい結構ですね。ということで、ちょっと藤木さんはちょっと美月さん、ね、はい、美月さんはすごくその地球を大切にするっていうところはすごく弊社の価値観とあるんですけども、はい、申し訳ございません。ちょっとくもからの通勤はちょっと厳しいかなと思いまして、申し訳ございません。キさんは会社はリーダーをしているので、すごくこうリーダー的な感じが好感持てたんですが、申し訳ございません。チェッキショー。やっぱり朝が苦手ということで、掃除する時間にちょっと出社されると、ちょっと私もあれが難しいところがあったので、はい、お願いします。はい、桜まだらと同じ桜ってことで、すごく私もですね、いいかなとか思ったんですけど、申し訳ございません。さくらさんは、モテ免許をお持ちなので、はい、ちょっと私どもの社員の人たちがですね、困惑してしまうかなと。仕事にならなくなってしまう、ちょっと職場環境を乱してしまう恐れが。それは致し方ないですね。皆さん、ちょっと今回は不合格ということで、申し訳ございません。ありがとうございました。ありがとうございました。はい。
ドミノを一つずつ立てることが得意です。なので一つ一つのことをこう制作していくというあたりでは同じ気持ちになれるかなと。ああ、じゃあ次ゆなさんの方から。はい。サバを使っていると思うんですけど、はい、苦手な人は結構たくさんいるじゃないですか。そうですね。はい、若者視点のサバの魅力を伝えられるかなと思いまして、はい、この会社で力になりたいと思いました。はい、ひかりさん、どうぞ。はい、御社のホームページを見させていただいたところ、はい、力仕事がなく、はい休みを取りやすいというふうに書いてあったので非常に魅力的だなと思いました。あ、結構あれなんですね、現場は力仕事がいるんですけど大丈夫ですか。はい頑張ります。はい、志望動機は私が入ることによって私のギャグで皆さん笑い合い、美味しくサバだしラーメンが食べれるかなと思って志望させていただきました。あ、じゃあ次にですね、あの実技面接ということで、あのうちの会社あの営業で展示会っていうのがありまして、はい、水産加工会社とかそういう、こういう商品をバイヤーさんってご存知ですか。バイヤーさん、やばい。やばい。言うよね、やばいこと。例えばその自分とこのスーパーでいい商品ないかみたいなことを探し回って、うちの会社の商品仕入れるみたいな関係性を持つ場みたいな、出会いの場みたいな感じなんですけど、展示会での声掛けのやつを皆さんに実践してもらいたくて、まあ、普段っていうのは、あ、こんにちはとかお疲れ様ですみたいな感じで、よかったら見ててくださいみたいな感じなんだけど、なんか皆さんで呼び込みのバイヤーさんがあの自分たちのブースに集まってくれるようななんかを一人ずつやってもらいたいんですけど、はい、いいですか。はい、はい、こちらの商品は、はい、あのサバの模様をイメージしたパッケージになっているんですけど、はい、男の子とかだとすごく魚とかに興味がある子も結構いると思うので、こちらをぜひお菓子コーナーに置いていただければインパクトが強くてあのすごくいいと思います。はい、ぜひ、はい、駄菓子屋さんとかにも置いていただけるとすごくあの見栄えが良くなり、はい、店舗も鮮やかになるので、はい、おすすめです。おー、これはあれですよね、展示会ということは、はい、他の企業さんもいらっしゃって、そうですね、基本的に隣とか用途内とか向かい側に、じゃあ目立ってなんぼということですね。そうですね、ここら辺に結構バイヤーさん行き交ってる。ああ、じゃあ通りがかってて興味があったらこう見ていくって。そうです。ああ、なるほど、わかりました。任せてください。やってみたいと思います。お願いします。皆さんこんにちは。それでは今から歌いたいと思います。聞いてください。おサバ、あれ、おSUBS サバサバサバちゃんです。こっちはラーメン、こっちはおでん、こっちは味噌煮、こっちも味噌煮、こっちはパスタ、こっちはカレー、こっちはお茶漬け、いろいろあるよ。結構多分
立ち止まっている。そうですよ、盛り上がる。で、このポイントは、あの手拍子をしていただくことで、こう一体感が生まれまして、なんかこうちょっと仲間意識みたいな。はい、そこがポイントです。ありがとうございました。優勝。こちらのサバ、私がさばきました。かわいい、かわいい。食べたくなる。いただいてもう大丈夫ですよ。企業さんがいれば、確かに、確かに、確かに、お願いします。面接得意だよって方人事採用してるよって方ということで、今日のいきなり軍団も見てくれてありがとうございました。また来週、バイバイ。